角度からも本も読めちゃうし、そういうことだったんだ。超高速読みみたいなしてた。なるほど、天才なんや。ぴったりだね。ぴったりでしょ？すごい。お、サンキュー。反省またい。この曲さ、うん良すぎてなんかバズってないグループ内でなんか、レナめっちゃ大好きだよ。そう、みんなマジでやばいって言ってて。確かに。れいちゃんもなんか数年後に思い出すと本当になんか心がギュねえ、ほーってなんるとそうだよね。うん涙出てきちゃう。今しかできないこの。いや、ねほんとそう。しかも3期生めっちゃなんか声が澄んでる。これ声しやすい。ね、澄んでて。うん。てか衣装かわいい。衣装ね、衣装かわい。いい。ねかわいい。かわいい。すごくない？全部カメラ目線で。なんで見つけれるん？確かに確かに。確かに。確かに。ずっとカメラ目線だ。確かに。ねもう、確かに。分かってたのかな。カメラ割りとか知らないですよね。知らない知らない。うわー、すげえ。すごいね。なんやこの歌良すぎや。良すぎや。歌やほんまに。なんか3期生のさ子たちがさ、うん3年後4年後ってなっていくたびにこの曲がさすごい響きそうだね。いや、ほんとそうですよね。ねよいよい。みんな髪の毛綺麗くない？確かに綺麗。ストレートサラサラ。え。うん。リコちゃんかわいい。かわいい。ねかわいい。今後が楽しみ。どういう風に育っていくか。もう生まれたてやから分かるのがこっからどんな風に、いやほんとだよね。数年後。かわいい。大人っぽくなったりしてうね。ん、全然変わるよね、きっと。うんいやそうだよ。最近3期生ヘアアレンジもね、うん。徐々に解禁されていて、ああ、そっか、確かに。雰囲気がガラッと。本当だよね、髪型一つで結構みんなね、雰囲気変わるから。誰が一番に金髪にするかな。2期生は金髪なる子いるのかな。出て竹本さんも通ったやん。あ、そっか、ゆいちゃんもそうだ。意外確かになとこやったから。意外とね誰行くかな。明るい子がね鬼別にいたよね。そうです。小池さんも意外でしたもん。なんか初期の頃は結構暗い髪の毛で。一緒に合ってるよね、南さんの。本当？はい嬉しい。小池さん色ですよ。でもなんかこんなにさうん。もう元の自分の髪色がさ素敵だからさ、このままでいてほしい気持ちもあるよね。確かに、本当こんなですよね。に可愛いとかフレッシュだし似合うからゆずかわいい。ゆずすごい可愛いわ。あ、もう親目線。これもう苦しくね思い出すもん、本当に。なんか踊った記憶ある。しかもさ、これをさ、例えば自分卒業の時とかにさ、またさ、何年も経ってさ、歌ったりしたらもうやばいだろうな。いやそうよ。うん一列ってやばくない？なんか一列にこう並んでわかる？いいよね。いつか誰か絶対手つなぐよ。わかる？しそうしそう。見えたも早いよ。う。いつかあと数年後につなぎたくなるんですね。かわいいリコ。はい。なんでみんなこんなダンス上手なの？なんかねサンキちゃんって揃ってる。すごい確かに。なんかあんまり癖がないっていうか、うん1、2期は結構癖。ねえそうなんだよね。ありますよね確かに癖が強いからな。あんまり揃ってるように見えないっていううんあるあるですね。確かに今
かわいい。かわいい。あ、このポーズはあれ、夏の近道とはちょっと違う。ああ、確かにどうなんだろう。ちょっと違うかとどうやってやってたっけ、夏の近道。夏の近道なんかこっちが3でこっちが桜で、あ今は桜やった。ほんとだね。 3が桜になったってことや。意外と拍手の音でかくてびっくりした今。おきらちゃんコンビナート。お、あ、こんにちは。コンビナート好き。ね、コンビナート好きって言ってくださる方も多くて嬉しい。私めっちゃ面白い話していいですか？何この間ミーグリで、キラちゃんコンクリートめっちゃ良かったよ。惜しいけど。まあまあまあ、コンクリート。大体一緒。ありがとう。大体一緒。大体一緒だけど。大体まあいいよ別に。かわいいなその人。私これ始まる前にテンさんに「カメラってどれ?」って聞いて、どういうことってどれ？でテンさんがそれで「キラちゃんどのカメラ見たらいいですか?」って質問してくれて、最初か。ずっと私全体を撮るカメラやと思ってて、ああ、カメラ目なるほどね。そっからだった。難しかった？難しかったですね。確かにちょっと移動が結構あったりして、なんかフォーメーション移動がね。確かにでも楽しいよ撮ってて。なんだっけ、キラちゃん。コンビナートポーズですね。コンビナートポーズ。なんか猫耳から電波が生えてるってい言ってうたね。噂がある。ほにょほにょポーズもそうですけど、そうういうんなんかところどころにポーズが。確かにその子のね、特特徴を入れてくださるよね。なんかあれだよね。いつもと違う方が振りを入れてくださったんだよそうだねうんうんうね。ん作ってくださったのか。そうそう。葵さん？葵さん。私振り付け動画見てすぐ分かりました。ちょっと無念と似キラちゃんわてる。かるよね、すぐ。すぐ当てる。あれだよね、さんきちゃんがマイマイ先生だよね。あうんずっと研修生の頃から見てくださってる。うんうん。なんか2期生のメンバーがこういうなんか大人っぽい曲やってんの、私からしたらすごいなんか感慨深いな。なんかさ、赤ちゃんたちみたいな感じで見てたから加入してきた時に大人になっちゃったの。なんかキスをしようとか言ってるのびっくりしちゃうもん。なんかやだ。なんかこの曲4回ぐらいキスしません？なんか3回か。確かに結構する。ね、これってさ、コンビナートの子ってことなの？こう手、あ、そういう手の形。確かになんかファンの方に言われて、いや、そういうことってなったんだけど、違うのかな。ぽい。ね、ぽいよね。絶こう対そうや。聞いてみたコらンビナートの子今聞いてみよう。度ね、気になるそれ。うん。なんかパラパラっていうらしい。あ、ね、パラパラ入ってるよね。うん。サビ。キルちゃんめっちゃうまいじゃん。うまくないですよ。へにへにですよ。いやダンサーさんにここだけはどうしてもできないので振りを変えてくださいとか言っちゃってすぐ振り替えて本当振り変えようとして。でも結局できるからすごいじゃん。ちゃんと。結局変えずに頑張りました。なんか一箇所できないとこあったんですよね。藤井さんいいわ。ね、よかった。この後キスはいかがくれますよ。キスはいかがやったっけ？いいじゃん。ガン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 。かわいいキラちゃん。藤井さんいいね。何なんでそれ褒めるの？いやずっといいと思ってますよ。ありがとう。でもこれライブでやりたい。確かに。早く。でも練習の時なんかもうずっと笑ってたな。楽しかった楽しかったよね、リハ。いいね、なんかみんなキラキラしてる。好きなポーズして。コンビナートポーズ。まあ可愛いじゃん。かわいい。ありがとうございます。パイセン来ますよ、パイセン。お、来ますドクドクドね。ク。大バチはかけましょう、ここで。やだやだやだ。仕切り直しましょう。来た来た。誰だろう、これは。誰だろいや、わかんない、まだわかんないですよ。わかんない。髪型的に誰だろう。ね、誰だろうね。う。後ろ姿でわかりますよ。みんなでいてもわかりますよ。わかんないよ。ウィッグかぶってるかもしれない。すごい。一期の曲はあかねさんが
作ってくれて、そうですね。そう本当初期の頃からねずっと見てくれてる先生なので、特にやっぱこの5人のことを知ってくれてる先生なのでね、そうです。うん、うんありがたかったですね。ここの中あったんですけど、ね、いいよねりなの。いやー、一期生さんのも大好きです私。本当めっちゃ、めっちゃ難しそうですよね。神曲だ。なんか横から撮るの多いですよね。そうだめっちゃね。この人数だからこそできる。難しそう振り。確かに。ちょっと難しかったかな。絶対そうですよね。絶対そうですよね。今振り返って見てた。うわもうやってるよ。いやそう学校ってワード出てくるのめっちゃいいですね。うん、なんかめっちゃ情景なんか浮かぶよね。本はい。大人になった今学校っていいですうんすごく。みなみさんお気に入りポイントとかあるんですか？当？お気に入りポイント？なんかお気に入りポイント？この振りめっちゃ好きみたいな。あーなんか一箇所過去のグループのオマージュみたいな振りがあって、どこだ？それを言わないんだけど、そう聞いててほしいんだみんなに。そうでもそんな香りはしてました。結構前半ですよね。あのあららららら。全然まだ来てない。違うんですね一回も来てない。ってことは今からだみよ。これからだ。じっくり見ないと。どっかででもそれ気づいたら逆にすごいかもって感じ。そんなさらっと入ってる感じですか？めっちゃさらっと、本当に一瞬。過去の何の曲ですか？なんかこの曲が近い曲かな。あー、なんかわかるかもしれないですそれ。出ました？出てない。まだ出てない。よし。そうそう。そうそう。じゃあめっちゃ大ヒント言ったら、今なんか全然違うんだけど。桜時出ましたよね。違うんだけど。違うんだけど。まさか今じゃん。まだ出てないんだけど。もう本当に言っちゃうと一番最後何かって感じだね。いや絶対に当ててみせますよ。ここ。今さっきの一瞬。撮影の音のところですね。なんか見たことあります。一瞬一瞬。わかった。違います。でもその曲。でもその曲。そうその曲。その曲だとは思いました。でもここじゃないんですか？あそこではない。じゃあ本当によ。俺じゃ合わせてるよね今話。ずっと分かってなかったよね。思ってた。その曲はね。そう。でもその曲で合ってる。ムズムズする。でもそれはそう合ってる。すごい。もう一回見たいわ。そうですね。まずコンビナート2期生曲をいただけるって決まった時に、多分明るい楽しい系だろうなって予想髪型編み込みしたの？なんかうん。こういう系似合うよね。りがとうございます気がついてね。いつも外羽とストレートしかなくてうん。レパートリーはこの日は巻い巻いたよ。巻いたんだ。で結局は本当にもう楽しんでできてて。たらし編み似合うんじゃない？あとパパンが確かに。うん。こういう系。ちょっとさ気になったこと言っていい？左耳さチート持ってない？いや確かに絶対痛いやつ。私耳の位置高くってやっぱフィットしない。痛そう。絶対なっちゃうの？絶対ああなる。私もああなるよ。私耳の位置高いですか？痛すぎて治大きいっちゃうの？ね耳。そういうことだ。耳ちっちゃいからね。ちょっとこの替え歌暴露していいかな？いいよ。出た。2番の歌詞に言っちゃうのグリッティングナイトっていうのがあってそこの替え歌でグリッティングカー出さなきゃやばい。ほにゃららさんからたたたたから最速くるっていうマネージャーその名前なんですけど